もみもめもせやかです。5月になりましたのでマルコムさんの3年分のカレンダーをめくっていこうと思います。まずは2019年からいきますか。4月はマジカルアリサだったんですけど、せーの、ひら、おー、ピンくんだ。2019年はね、千の奇跡が主な感じですけど、わりかしこう千の奇跡のネタバレ的な画像もあって、2019年は本当に見てなかったひたすら表紙を眺めてた感じがありますね。当時この大きさで見るのは初めてで、こんな感じだったんだ。結構水彩チックなんだね。別にこのイラストのコンセプトでも意味でもないけど、主人公が闇落ちするのって結構好きなんですよねじゃあ次、2020年のイースと合同のカレンダーですね。ペラペラよいしょ、せーの、ドン。はい、イース Q。 このイラストもよく見るよね、集合絵。今私イース8やってるんですけど、イース Q も楽しみだぜ。次、今年ですね、2021年のボーイズサイド。4月はマキアスだったんですけど、5月は誰でしょうか。よいしょ、ペラペラ、ほい。あ、ロイドくん、え、ロイドくん、あ、5月ロイドくん。コッペ、コッペ、コッペかわいすぎんコッペかわいすぎん。ちょっとこの支援課ビルに住んでるコッペさんですね。これ自分の部屋？ロイドくんってソファー赤だったっけ。ここにちゃんとラジオがある。クロスベルって何のラジオやってるんだろう。うん、このイラストも結構好きです。ちなみに始まりの特典についてきた卓上カレンダーは鉢を継ぐもののイラストでした。このイラストすごい好きということでですね、今ちょっとここごちゃごちゃしてるんですけど、いつもの壁に3つ飾ってみました。それでは5月も楽しんで、そして頑張っていきましょう。ここまで見てくださってありがとうございました。バイバーイ、まったねー。